悪運を引き当てる天才。確かにその通りだ。綾坂、これ出してみろ。高校生で新人賞取れたら快挙だぞ。はい。二科展入選が最短にして最大の目標。絵の力で未来を切り開ける。そう信じてたのに。悪性腫瘍。心臓にはめったに腫瘍はできないものなんですが、稀に原発性のものが発症することがありまして。心臓に腫瘍が見つかり、このままでは余命1年と宣告された。転移などの状況にもよりますが、おそらく1年ほどかと。